はサッカーを通して地域のスポーツ振興に取り組んでいるあるチームの特集です。1月21日、その日美保養護学校の高等部は少し緊張していました。というのも、この音楽の授業が終わったらサッカーの特別授業があるんです。世界遺産、養護学校の障害を持った子どもたちにとって体を自由に動かすことは決して簡単なことではありません。それなのにサッカー、大丈夫かな。やってきたのは J リーグ水戸ホーリーホックの専任コーチ佐藤さん。コーチと一緒に楽しくボール遊びします。養護学校でサッカー教室を開くのはJリーグの中でも佐藤コーチが所属する水戸ホーリーホックが初めて。つまり日本中が注目しているんです。はい、ボールをオムショワンブボールをオム。さあ授業開始。まず初めは後ろボールキャッチ。子どもたちおっかなびっくり、挑戦開始。上に上げて、残念。はい、これまずすげえ私もやってみたんですが、これちょっと難しいです。普段使ってないからかな、こういう筋肉を。あ、いた、ダメだ。今日教えるにあたってのポイントは、やっぱりスポーツっていうのはその原点は遊びですから、遊びっていうのは当然楽しいわけですから、まずその楽しむっていうことが非常に大切かということで、その楽しむっていうことにポイントを置いて、落として蹴って、ああできたじゃない。できませんよこんな。できたじゃない、ほら、落として蹴ってキャッチできたじゃない。はい、落として、ほらできた。今度はね、ここでやってみます。あ、そうだ、じゃあ今度は桃でやろう。桃、はい、桃、みんな桃、はい、桃、はい、桃、桃。この授業で佐藤コーチが大切にしているのはボールを使ったコミュニケーション。ボールを使って体を動かしながら言いたいことを言い合えばきっと楽しくなるはず、そう佐藤コーチは考えていました。先頭から、先頭から、はい、ボールを上げ、高く上げてね、それ、10回、はい、目標10回、よし、やってみよう。指導されるコーチとしては、なんて言うんだろう、こうみんなが楽しく、こうあまり細かいことにこだわらないでやってくれてるから、子供らもすごく普段出さない声を出してるから今日は良かったかなと思うんですけども。そして最後はやっぱりシュート。せーの、子供たちすっかりサッカーに夢中ですね。シュート、おー、せーの。さて翌日、水戸ホーリーホックが3月のシーズン開幕に向けて練習をスタートさせました。佐藤コーチ、気合が入ってますね。去年就任した前田監督はかつて日本代表チームのキャプテンを最も長く務めた人。こうやった時にチェックして、まだボールを見てないのにいいタイムをやっぱ測ってほしい。パス時、前田さんは市民のサッカーチームを名乗る水戸ホーリーホックが市民のためにどうあるべきか考え続けてきました。養護学校でのサッカー授業もそうした思いから実現したもの。僕は水戸ホーリーホックがやはり地域の人たちに好かれるチーム、愛されるチームに、そしてやはりこの感動を与えるようなねチームにこうしたいなということがあります。そしてやはり子どもたちに憧れる選手っていうかね、そういうものをやはり目指してほしいなと思いますね。
ですからぜひ応援してください、はい、来てください。はい、実は若い選手たちも市民に愛されるチーム作りを真剣に考えていました。市民のためにできることをしたい、そう彼らに切実に思わせたのは、去年チームに起こったある事件がきっかけでした。経済的理由からチームが解散の危機に直面したんです。その時選手たちは自ら街頭に出てチーム存続の署名活動を行いましたが、多くの市民がそれを支えたといいます。署名活動しててもやっぱり街の人とかすごいね、いきなり署名してくれって言ってもなかなかしてくれないと思うんですけど、結構温かい言葉とかもすごいかけてもらったし、試合見に行くよとか応援してるからとか危機をね、まあ、乗り越えるためにはそういうね、皆さんの協力というか、そういうのがすごい必要だなと思って、ただサッカーやってるだけじゃダメだなとは思いましたけど。水戸市内でプロパンガスや灯油を販売している川上さんも署名活動に奔走した一人。その甲斐あってチームが再出発したと聞いた時には、奥様ともどもホーリーホックの試合に駆けつけたんだとか。毎回試合を見に行かれるんですか？そうで、やっぱ仕事がありますのでね、仕事、まあ優先ってこともないですけど、まあ、仕事をなるべく前にしたりとか後に送って都合つけていくようにはしてます。奥様はサッカーには興味あられたんですか？名前は知ってたんですけど、ルールやなんか全然分からなくて。あ、そうだったんですか。どちらかというと野球の方が、はい、好きでした。はい、初めて見られた感想はどうでしたか？もう本当に一つのボールを追って一生懸命上がろう上がろう上に上がろう上がろうっていう、その子供たちの真摯な気持ちがねすごく伝わってね、すごい感動、本当に感動したっていう一言だったんで。そしてこちらはホーリーホックの選手御用達の食堂。所狭しと貼られたホーリーホックグッズやポスターはもちろん、マスターが熱烈なホーリーホックのサポーターだから。純粋にやっぱりサッカーだけ好きでね、やっぱりスポーツバカっていうんだろうか、だから変わってる連中だから、なんだろうな、ほっとけないみたいな。練習終わった時に豚汁差し入れたり、そういう付き合いですね。選手たちに一番人気の焼肉定食、私もいただいてみました。すごいですよこれ、本当ソースのいい香りがするんですよ。熱いですから、はい、うん、うん、お肉の味はすごいね、コクがあるんですよ。とっても庶民的な一品、スタミナバッチリ、おすすめです。あ、やってるやってる。さて、ホーリーホックが行っているボランティア活動の中で最も市民に支持されているのが少年サッカー教室。子どもたちをよりよく育てることが誰にでも共通のテーマだからなんですね。この日は選手、スタッフ全員が揃いました。子どもっていうのはすぐマスターしますから、すぐやればね、すぐマスター。小さければ小さいほどいい。だって自転車乗れますよ。はい。かろうじて。自転車いつやったか分かりますか？幼稚園の時。そうでしょ、はい、で乗れれば10年間やられずでも乗れるでしょ、はい、っていうことなんです。覚えるんですよ。というわけで、茨城県下からおよそ120人のサッカー少年たちが集まりました。今日はどんなことを教えてもらいに来たの？どうやったら点を取れるかを。キャプテンだよ。バカじゃねえのお前。パスしたらワンタッチ、あそこの間でワンタッチ。みたいね、しっかり狙っていいかな。ワンタッチとあの間でシュートするんだよ。短くてもいけないし、長くたら今度キーパーに取られちゃうから。走ってるスピードを。授業の方は初級プロテクニック。全部教えちゃうぞって感じかな。
子供たちのお母さんに聞いてみました。こういう活動はやっぱり今後待ってほしいですか。そうですよね、いろんな学校の人たちが、ね、来れるといいですよね。そうですね、子供の中でもこう燃えていくものがあって嬉しいんじゃないかなと思います。少年団 の発展のためにもこういうあのプロの方が協力してくださればどんどん発展していくと思います。まず最初、リフティング自分さあ、こちらは前田監督自らがリフティングといってボールを自由に操る技術を指導中。さっきよりうまい。まずいか。できちゃった子にはさらにワンランクアップの技術をご披露。声なんとかはスローモーションでもう一度。足首に当ててボールを宙に上げるんですね。これには子供たち目が点。ドリブルを教えているのは養護学校で教えていたあの佐藤コーチ。もっと肩の力抜く。この回転だけで。この回転ね。足は自然についていくから。そう。惜しいじゃん。ホーリーホックの選手たちも一丸となって丁寧にコツを教えてくれます。はい、実際に子供たちと接していて手応えはどうですか？やっぱ。すごい上手いですよね。上手いです。強いシュートも打てるし、コースとかフェイントもかけられちゃうし。あー、すごい上手いですね。そうですか。やっぱちっちゃい子の方がすごい素直な動きするから、僕の方がこう勉強になりますね、はい、そうなんですか。はい、本当にそうですよ。自分で思った通りにボールが扱えるようになったら将来は J リーガーになる。最後に前田監督の言葉を聞く子供たち、みんなすごい真剣。インパクト、将来は水戸ホーリーホックの選手になって強くしてください。頑張ってください。はい、じゃあどうもありがとうございました。本当の J リーグの選手に教えてもらってどうでしたか。すごいなと思って、面白かったです。ホーリーホックの皆さん頑張ってください。いかがでしたか。サッカーを通して地域のスポーツを盛り上げていこうという J リーグ水戸ホーリーホックの取り組み、私は本当に感動しました。ホーリーホックの皆さん、これからも頑張ってください。